わあ、こんな近くに綺麗な色。ちょうどハロウィンオレンジにも重なる黄色い鳥、キビタキです。2メートルも離れてないほど近いのですが、人を気にしていません。目があって首をかしげる仕草がかわいいですね。キビタキの後ろに人影が動いています。この秋に公園に現れるキビタキは人懐っこいようです。目の上の黄色い線が稲妻のようでキリッとして見えますね。子育てが終わって警戒心が緩んでいるのでしょうか。キビタキが高い枝に止まりました。喉元からお腹にかけてオレンジ色から黄色へ鮮やかなグラデーションです。暗い茂みの中をパーッと明るく照らす灯火のようでとても目立ちますね。キビタキの英語名はナルキッソスフライキャッチャー。ナルキッソスはギリシャ神話に出てくる美青年の名前です。水に映った自分の姿に恋をして溺れて水仙の花になったという物語で、自己陶酔を意味するナルシストの語源です。キビタキの自己陶酔するほどの美しさを水仙の黄色の花に例えてつけた名前です。フライキャッチャーは飛んでいる虫を捕まえる鳥のことです。茂みの中はヤブカやブヨがたくさん飛んでいて、フライキャッチャーのキビタキにはごちそうの林。でも撮影はこれらの虫に刺されながらの苦行です。帰宅後、衣服の上から刺された数に驚きましたが、我慢我慢、キビタキの好物なのですから。キビタキはこれからフィリピンなど東南アジアへ渡って冬を過ごします。長い旅路の無事を祈るばかりです。春になって日本に戻った時にはピッコロのような美しいさえずりを楽しみにしてるよ。最後までご覧くださりありがとうございました。またお会いしましょうね。